アッシュレイディオ。さあ始めました、アッシュレイディオの時間です。おはようございます。おはようございます。いやー、ギリギリ間に合いました。ギリギリでしたね、6時ギリギリです。59分30秒に着いた。そうですね、危なかったです。失礼しました。いや、あんまりやってんで、ね、間に合って大丈夫。大丈夫ですね。いや、やっぱ優雅と贅沢について、ほう、昨日の話だ。はい、考えてまたちょっと眠れない夜を過ごしました。幸せだね。優雅と贅沢で悩んで眠れないってめちゃめちゃ幸せだね。いやー、そうですね。でも芦田さんが前言ってた贅沢の定義っていうのが、うん、自分でもできることを人にやってもらう。ああ、はいはいはい。いや、それを考えた時に、うん、優雅はそうじゃないのっていう、うん、優雅は一人なんですよね、うん、ほう。贅沢は誰かいるっていう、ほうほうほう。まあ定義がそうじゃないですか、はい、誰かがやってくれてるっていう、うん、でも優雅を考えるともう孤独っていうイメージが僕はすごく浮かんでいます。はいはいはい。すっごい大きい何億円の豪邸のめちゃめちゃ広い、はい、エントランスじゃない、なんだ、フロアにすっごい大きい金で作られた椅子に一人で一人で座ってるっていう、はいはいはい、はい、イメージなんですよ。もうその状態が一番いいね。おお。その状態が一番いいっていうのは、なんだろう、その自分のエネルギーが最大化されるっていう状況をやっぱ全員知っておくべきだね。なるほど。どうやったら自分のエネルギーが最大化されるのかっていう。はいはい。で、例えば怒られると、うん、自分のエネルギーが最大化されないとかあるじゃん。はい、あります。で、お金に困っちゃうとエネルギーが最大化されないとか。はいはい。で、人によってエネルギーが最大化されない条件とか最大化される条件があって、うん、なんかそれをちゃんと理解することがまず大事だ。なるほど。で、そう、最大化された時に何をするかっていうのはその人による気がしてて、うんうんうん、で僕の場合はそれが最大化されたら多分めっちゃいろんな素敵ないいことをする自信がある。はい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 。それが無職の時の悩みだったね。なるほど。アシラさんが最大化されるのは一人で優雅な時なんですか。やっぱり一番は優雅な時かな。なるほど。天気と太陽と、はい、うん、あとは広さ。はいはい。だから狭い部屋よりも広い部屋。はいはい。天気と広さと、あとは経済的に困らない。うん、なるほど。っていう状態か。なるほど。経済的に困らないっていうのはみんなそうな気がしますけど。そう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 。あとはコミュニケーションコストがかからない。なるほどなるほど。それはでも本当人それぞれですね。うん。しかも多分項目がすごく多いと思います。うん。条件が、例えば恋愛をしているかどうかとか。あ、どんな人と付き合ってるかとか。そうなんだ。それはめっちゃ僕あると思います。僕そこにね、全く入ってこないわ。あ、本当ですか。全く入ってこない。僕多分入ってきますね、これ。そうなんだ。はい。女子みたいだね。要はなんか 恋してる時の方がエネルギーが最大化されるみたいな。そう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 。僕めっちゃあります、それ。全くないわ。なんか追ってる時強いですね。そうなんだ。はい。でもエネルギーが最大化した挙句、うん、女性が、あ、はいはいはい、寄ってくるみたいなのあるじゃない。まあそうですね。でもなんか追う派追われる派みたいなのがやっぱ、はいはいはい、あると思う。あ、僕はもう多分追われてると何も頑張らなくなりますね。そうなんだ。はい。へえ。もうあぐらをかいてしまいます。そうなんだ、人生に。はい。単純だね。全て満たされた。そうなんだ。はい。それが最大の欲求なんだね。それめっちゃおもろい。そうかもしれないですね。ああ、全くない、その感覚。へえ。恋愛ね。そうっすね。僕はなんか、バチーンって走りながら、女性が寄ってくる。うん。あ、ようこそ。っていう感じは。なるほど。
僕はなんかそのエネルギーが最大化された時に何やりたいかって言ってやっぱ想像の実現を、それしかないかな。なるほど。考えてることを実現したい。はい。多分これをこんなに思ってるってことはもう絶対そういう人生になってしまうよね。なるほど。そのために頑張るしね。うん。あ、こんなのいいんじゃないって言ってやるっていう。はいはい。でやっぱそれを考えれば考えるほどもう金がいくらでもないね。まだまだ金がないし。なるほど。お金とやっぱエネルギーももっと最大化される状態を作んなくちゃいけないし、はいはい、お金ももっと必要だし、うん、コネももっと必要だなっていうっていう感じかな。なるほど。今エネルギーが最大化されてる状況ではないんですか今。はい。37%。 まあ微妙ですね。3分の1ぐらい。3分の1ぐらい。それはどうやって今解決しようとしてるんですか。やっぱり事業、まあ事業の安定がまず一つでしょ。はい。事業をちゃんと安定させて、なんだろう、そのマネージメントとかも含めて、うん、なんかちゃんとこう、なんだろうな、多分ビーツはまだ100が完成だとしたら、まだ 7.8 ぐらいじゃない。ほう。意外と僕の思ったよりも言ってました、ね、言ってた、はい、7.8 ぐらいじゃん、はい、だから今見てる景色と全然違うとこかなと思うけど、なるほど。あとはなんか横のつながり、ほう、僕今まで横のつながりなかったから全く人生で。横っていうのはどの横になるんですか。なんて言うんだろうな。例えば、あ、まあ、分かりやすかったら B2B。はいはいはい。要はビジネス同士のつながりが全くなかった。はいはい、なるほど。むしろそれが嫌だったから、うん、B2C の商売を全部やったわけで。なるほど、なるほど。でもなんかここに来て B2B っていうかそのビジネスマンの持ってる力ってやっぱすごいから。はい。なんかそこをちゃんと借りながら、なるほど。なんかお互いに利益が出るように、うん、お互いにメリットになるように、こう、進んでいく。はいはい。っていうのはすごくいいと思うけど。なるほど。それで言うといい質問が来てて、ほう、アポイントが埋まっていくっていうツイートがありましたっていう。ほう。社長である芦名さんが今どんなアポイントをしてるのか気になりますっていう。あー、なるほど、ね、関連ついた質問が。面白い質問だね、はい、確かにね。それ僕も不思議なんだよね。なんでこんなアポが埋まるんだっていうのは、はい、なんかめちゃめちゃあって、基本は最近だとちょっと定例のミーティングを増やしていて、はいはい、まあ本社系のアポイントだったりとか、うん、まああとはまあ会社のマネージメント系のミーティングとかもあるけど、はい、あとはあれだ、スタンド出してから、はい、ジムビーツジム&サウナを大会まで出してから、うん、意外と問い合わせが多くて、ほう、なんか銀行さんのなんかご挨拶とか、へえ、陛下は渋谷区を管轄しておりまして、へえ、なんか一度なんかそのお取引のご挨拶みたいなこととか、へえ、あとはなんかアスカキララの、はい、テレビに出ませんかみたいな、なんすかそれ。いや、アスカキララと僕が出て何すんだよ。とか、なるほど。あとはなんか今ビーツが作ってるオールインワンウォッシュジェルっていう、頭のてっぺんからつま先まで洗えるめちゃめちゃいい匂いのするシャンプーみたいな、はい、うん、の打ち合わせとか。なるほど。あとはなんかデザインチラシとかを作るから、はいはいはい、なんかそれの打ち合わせとか。なるほど。あとなんだろう、なんかそういうのがこうチラチラ来るから。なるほど。取られることもじゃあ多いんですね、アポイント。あ、銀行だったりとか。僕の感覚としたらなんか9対1でアポイント取られてる感じかな。あ、そうなんですね。あ、ちょっともうちょっとなんだろうな、ちょっと分散したいなっていう気持ちある、ね、ほう。で、それはなんか営業の癖があるから、はい、もう前倒しでもう1日にズバズバズバって入れるから。なるほどなるほど。
でも最近ズームはめちゃめちゃ良くて、そのオンライン会議で1時間超えることってほぼないなっていう。あー確かに、ご挨拶だったら 10分とかいいし。そうっすね、それはなんかオンラインの良さに気づいたけどね。あー確かに無駄がないっすね。そう、あの人間関係は全く深まんないけどね。うん、まあでも B2B だったらいらなくないっすね、うん、その人間関係で。やっぱりだ、一度お話を聞いてっていうのはすごくいいよね。はいはい、 B2C だとやっぱりどうしてもそういう生で会った時の感動みたいなのがやっぱり必要なんで、うん、あんまりしないですけど、うん、B2B だと Zoom は便利ですね、うん、確かにね、なんか Zoom 営業とか増えてくるんだろうね。もうめちゃめちゃ増えてるしね。むしろ質問なんだっけ。あ、アポイント、どんなアポイント組んでるの。あ、そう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 、だそういう系のアポイントです。そうだね、だ本当はなんか、あとこの間マキと話してて思ったのが、はい、もうしばらくここ7、8年、6、7年ぐらいずっと晩ご飯18時だから。はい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 、ちょっと早いな説。なるほど、いやほんとそうですね、20時がいいです皆さん。なんか晩飯食ったらもう終わっちゃうからね。はい、そうなんです。1日が、うん、でもなんか本当に僕の中でベストなのは、はい、まあ、あ、あとやっぱ朝打ち合わせするの意外といいなと思ったよね。で、あと朝は早くしすぎない方がいいっていうのが僕の最近の個人的な結論かな。それはどういう観点ですか。朝早すぎると眠くなる。あ、そうです、僕も一緒です。いや、朝早く起きる習慣の人だったらいいんだけど。はいはいはい、僕別に朝早い人じゃないから、うん、朝早く眠くなるね、途中で。いや、絶対みんなそうだと思います。5時とかに起きたら、うん、もう12時には一旦昼寝しないとやってられない。持たないですね。え、でも夜10時とか寝ればいいんだよ。ああ、まあ、そうか、それだったらいい、うん、でも夜10時に寝るってなんかすごくなんか難しいよね。いや、嫌です ね。夜ってなんかさ、はい、すごいストレッチをかけられてさ、どういうことかっていうと、はい、あの、寝なければ時間増えるみたいなことない。寝なければ、そうですね、まあ、そんな通りですよ。ちょっとマジックがあるよね、夜って、はいはい、寝なければ時間が増えるっていう。そうですね、あとなんか、早く寝ちゃった時に、起きた時に LINE 見るのが怖いっていう。あーのあります。確かに朝起きた時の LINE ってなんかちょっとあれ、どうにかしてくんねえかな。あの不安。あ、なんかだから大体僕とかだと、はい、LINE が入ってないってことは多分ほぼなくて、何かしらの LINE が入ってるじゃん。そうですね。で、なんかそれがなんかトラブルとかだと、はい、もう朝起きた瞬間にもう対処しなくちゃいけない。そうですね。なんかそれがエネルギーの最大化につながってない気もする。なるほど、それは。あとは LINE で仕事をしてるとそうなっちゃうとかね。あー確かに、なんか Slack とかさ、チャットワークとかさ、はいはいはい、そういうなんか仕事用の SNS とか、うん、だからもう9時からしか私は対応しませんよっていう、はいはいはい、LINE みたいなアプリ作りたいですね。ね。9時から6時しか起動しないアプリ。ああ。メッセージ。もはや開けないっていう。そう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 。あ、これいけますね。いける？上場できる。上場できます、ね。それ LINE が今からその機能つけたら終わりや。いや、それはちょっと訴えますよ。うん、確かにね。はい。仕事時間ね。そうっす。まあ、それが電通のなんか自殺問題みたいなのもあったしね。うん。いや、そうなんだよね。だから、あとは、仕事の指示とかも出したいんだけど、うん、こういう風にやってくれっていう。はいはい、で、指示出したいんだけど、で、その指示出したい時に出したいじゃん。はい、でもそれは、例えば夜の10時とかに、あっと思いついて、送信するんだけど、うん、それは予約送信で、はいはいはい、翌朝の9時にならないと届かない。ああ、いいっすね。これが一番いい気がする。確かに。そしたら全員の SNS に対して、みんな、じゃあ9時から仕事を始めるっていう人にとっては、うん、9時に全部ポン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 ってくる。そうっすね。それすごくいいですね。これめっちゃいいじゃん。はい。これで上場しよう。ありがとうございました。ありがとうございました。